この犬はずっとバス停の周りをうろうろしていた。バスが止まるたびに首を伸ばして車内を覗き込み、まるで誰かを探しているかのようだった。しかし朝から日が暮れるまで待ち続け、何度も失望を味わった。そして夕方のバスが到着した時、ついに会いたい人を見つけた。ドアが開くと、一組の老夫婦が降りてきた。犬は遠くから鳴き始め、興奮しながらおじいさんの周りをぐるぐる回り、甘えるようにじゃれついた。実はこの老夫婦こそが、この犬の飼い主だった。なぜ犬が毎日バス停で待っているのか、おじいさんは心配そうにこう語った。夫婦は体が弱く、毎日バスで病院へ通っているため、家を出ると一日中戻れないのだという。犬は毎日、自分でバス停まで走ってきて二人の帰りを待っている。そして一日中ほとんど食べも飲みもせず、ただ待ち続けているのだ。老夫婦はとても心配しており、犬の体が持たないのではないかと不安に思っていた。犬を病院まで連れて行こうと考えたこともあった。しかしバスにはペットを乗せられないという規則があり、その考えは諦めるしかなかった。ところが、毎日主人を待つ犬の姿をバスの乗客たちが見ていた。そしてその忠実さに、みんなが心を打たれた。ある乗客がバス会社に老夫婦と犬の話を伝え、犬も一緒に乗せてあげられないかと相談した。バス会社は、この問題は乗客たちの意見で決めるべきだと考えた。幸いなことに、乗客たちは皆賛成し、全員が犬の同乗を認めた。その話を聞いた老夫婦はとても喜び、何度も乗客たちに感謝した。他の人に迷惑をかけないようにと、犬にはきちんとリードもつけた。この日は、犬が初めて主人と一緒にバスに乗って病院へ向かう日だった。最初は少し怖がってバスに乗れなかったが、主人の励ましと乗客たちの温かい声かけで、ようやく車内へと入った。バスに乗ると、犬はとてもおとなしく、道中ずっと静かにしていた。乗客たちはみんな、この犬の賢さを褒めていた。おじいさんは毎日この子と一緒にいられることが、ずっと私の願いでしたと語り、それが本当に叶ったのだと話した。そしてそれは、すべて心優しい乗客たちのおかげだった。